はこれから石垣島に行きたいと思います。皆さんこんにちは、ラバーズホリデーのタカとユカです。この島が大好きすぎて今年もやってきちゃいました、石垣島ということで、今回は石垣島に毎年通う夫婦が考える厳選1日で巡る石垣島満喫コースやっていきたいと思います。ラバホリ、はい、ということで石垣空港着きました。出た、降り通り、どうぞ。はい、こちら本日からお世話になるトールですね。はい、それでは今から玉取崎展望台に向かいたいと思います。行ってきます。なんか出てきましたよ。ガン来たね。なんかコロナがようやく明けたかなって感じがすごい漂ってるね、飛行機の感じでした。あの普通にカップルというよりも、おじいちゃんおばあちゃんが多くて、ご家族連れな感じのね。そう、ハッピー感満載だったよ、最後パチパチしちゃってそうね、ドンチャピチパチしてーってちょっと嬉しくなっちゃった。次長スタッフの、ね、方も、マスクなしの方もいらっしゃったからね。そうだよ、ね、もう完全なコロナ明けは近いですよ。見えてきた、見えてきた、見えてきた。今回は、私たち4泊5日で、石垣島を旅するんですけど、石垣島に来たら絶対回りたいスポットをいっぱい回っていこうと思ってます。2日目から5日目までは、リゾートに泊まろうと思ってて、私たちが大好きなリゾートなんですけど、でそっちの方で楽しんでいこうと思ってます。はい、ジャングル感満載だよここ大丈夫？駐車場、あ、本当だ、駐車場止め放題です。全然空いてるね。綺麗だね口が、開いた口が塞がらなかった。もうすぐ東屋さん、駐車場からわずか 3、4分でね、玉取崎のね、いいところって一年中ハイビスカスが見れるんだって。玉取崎です。スポットカビラ湾の方に向かいたいと思います。もうめちゃめちゃ暑くてクーラーガンガンです今外気温度が27度、体感28度ぐらいって感じですかね。めっちゃ暑いです。マンションってあってんの？カビラ湾は？本当にそこで待ってる。カビラ湾に到着しました。カビラ公園、カビラ湾です。それでは今日は左側の階段から降りていってみたいと思います。あ、やばいです。すごい綺麗。すごいもん見つけちゃいました。ブランコ。ね、スイングがあるよ。しかもハンモックまである。うん、ちょっと行こうよ。すごい状況なんだ。うわー、綺麗。13時ぐらいのカビラ湾です。めちゃくちゃ綺麗です。本当に船が浮いてるみたい、ね、それではカビラ公園茶屋でお食事していきたいと思います。八重山そばです。ブーチャンプル定食です。ちっちゃい八重山そばも来る。石垣最初の食事、いただきます。ありがとうございます。うまい。卵麺っぽい、もちもちしてるね麺が。
いろんなお蕎麦食べたけど、うん、王道だな。ど真ん中の味する、うん、キャンプで行ってみて、うん、せーの、うまっ、うまっ、コブがプリンプリンしてるね。うん、めっちゃ美味しい。うまい。なんだこれは。うん、美味しい。うまいね。うん。うん。お風呂これなんだ。うんうん。本当だ。もっともっと美味しいよね。歯ごたえのあるパンケーキみたいな。なんか湯葉みたいな。うんうんうん。ブーチャンプルってこんな美味しいの。うん。奥が深いね。石垣。しかもヘルシーじゃない。うん。焼きパーチで味変していきます。なも？うん。うん。あ、ちょっとしょっぱくなる。ちょっとしょっぱくなる。うんうん。はい、続いてコレグスです。お願いします。これ散々さ、あんまりだって言ってなかった。どんなもの入れんの？ちょっとだよ、ほんのちょっと。すごい、泡盛の匂いするね。ちょっと、うん、ほんのちょっと、ちょっとフリフリしながら入れるぐらい。あ、垂れた。もう十分十分。あ、すごい匂いするの、ちょっとで。パーチェとコーレグースがすごいよ。強い強い、喉にくるね。沖縄らしいね。癖すごいよね。ソンピン茶100円の自販機、いただきます。うん、うん、ハイサイだね。うまっ。はい、合わせますのは塩サーターアンダギーです。こんな感じ。熱い。おー、いい感じ。いい感じだね。足ふわっとしてるね。うん、ふわっとしてる。いただきます。うん、おいしいね。中がね、しっとりしてる、割と、うん、で、外がカリッとしてる、うん、もちもち系。塩があるから、うん、甘じょっぱい。あ、うん、うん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 、甘じょっぱい、美味しいね。ラバハリということで、次は、ビーチの方に行きたいと思います。石垣といえばのビーチで、うん、米原ビーチっていうところなんですけど、お魚がね、結構いるビーチなので、まあ、ちょっと水温見て入れるようだったら、うん、そうだね、彼入ります。米原ビーチはこちら側が有料駐車場、こちら側が無料の駐車場です。運よく止めることができました。イエーイ。海より空より君の水着姿が眩しいぜ。あんま広げたくないぜ。うん、トイレ綺麗になった。うん、塗装され直してたね。あー、今日も最高綺麗ですね。いいですね、コンディション良い。はい、ということでこちら米原ビーチに着きました。イエーイ。いらっしゃい。めちゃめちゃ綺麗ですね。うん、私もなんか入るつもりなかったんだけど、とりあえず水着に着替えてしまいました。もうね、暑くてちょっと入りたくなっちゃったんだよね。ちょっと水温チェックしたいよね。そうだね、うん、それでは米原ビーチ水温チェック行きたいと思います。うわ、冷たいね。でもそこまで行けばさ、もう魚見えるよ。そこまで行けばもうそこいるよ。もうすごい透明度。うん、綺麗だね。うん、綺麗綺麗。ラッシュガード持ってくる。大事なとこが大事なとこが、デリケートゾーンが着水しました。デリケートゾーンって何？
おー、すごい。めっちゃいいな。おー、すごい。出まして、今からホテルの方に向かいたいと思います。はい、4月の石垣島は青々としてる。わー、こう綺麗。綺麗だよね。わー、綺麗。本日お世話になります、アートホテルさんです。ホテルのご案内でいらせていただきます。気になるビューですね。シャー、オーシャンビューじゃん。あ、本当だ。ちょっと窓が雨の影響かな。ちょっと窓があんまりお綺麗ではないですが、あ、ここまでしか開かないんだ。でもさ、オーシャンビューだね、本当に、うん、ちょっと映らないけど。とバスルーム、こんな感じですね。こっちバスルーム、こっちお手洗い。まあ、ユニットバスなんだけど、ここは大浴場があるので、まあ、きっとバスルームは使わないと思われます。あ、でもなんかこれいいね、洗濯バサミがちょっと置いといてくれてる、うんうん、水着はちょっと遅いよね。うん、うんうん、天井も高いし圧迫感がなくて、うん、コンパクトでいい感じのホテルです。はい、はい、それではちょっと何する海入ったから大浴場行こうか。あ、大浴場、うん、そう、髪がもう荒れてるので、うん、大浴場に入って一回すっきりしたいと思います、うん、はい、行ってきます。はい、はい、こちら大浴場ニーファさんですね。ニーファイユ、ニーファイユあ、こんな感じだ。え、なになになに、おお、すごい、おお、スイミングじゃないですか。綺麗だ ね。しかもなんかちょっとデッキとかもある。うん。へえ。からのね、流れはレッタカーを返却して、飲みに行きます。そうだね。今日は車がないから引っ掛けられるね。飲みに行きます。飲めないくせに。はい、ブリックレンタカーに帰ってきました。電車で離島ターミナル送ってもらいます。離島ターミナル到着しました。はい、今からうさぎ屋さんっていう居酒屋の方に向かいたいと思います。それでは本日のお夕食、うさぎ屋さんです。全部食べれます。本当につけてる。うまい。ちょっと。人だね。感じました。おいしいね。おいしいね。おいしいです。ザルモズク中です。薬味をつけて。これすんごいね。すごいね。いただきます。うまっ。うまっ。私の苦手な酸味がないね、うん、めんつゆにつけて。取れたてだから生でいける。うん、石垣牛チャーハンです。めっちゃいいニュース。美味
わんぱくだな。おいしい。うまい。うん。サンピハイ。はい、サンピハイ。あ、さっぱりしてるね。さっぱりしてる。うん、さっぱりしてる。それでは準備ができ次第ライブの方をスタートしていきますので、皆さんで盛り上がっていきましょう。よろしくお願いします。こう、なんか違う。ピースしてこうやってやるって言ってたよ。ピース、持ち方がわからない。どうかな。気を取りすぎ。あ、そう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 。できたできたできた。あ、そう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 。おいいじゃんいいじゃん。このままの状態にしとこう。ご飯食べにくいよ。そうこうしてる間にこちら来ました。紅芋ポテトフライ。ちゃんと沖縄のライブ聞く準備、沖縄の歌はお勉強はされてきましたか。はい。しんどい。あ、今入ってきましたね。はいと言ったいい聞きましょう。いいですか。はい。これからティーサグの花という歌を歌おうと思います。はい、じゃあティーサグの花、何の花でしょう。あ、わかんないです。素直でよろしい。はい、ティーサグの花。あ、ちなみに答えられる方いらっしゃいます。ティーサグの花、内地の花でいうところの鳳仙花の花のことを沖縄ではティーサグの花と言いますね。昔はこの鳳仙花の花びらの白を、赤い白を指の先に塗るなどして、女性は化粧の代わりにして残し入れたと言われております。ティーサグの花や、ちみさちにそびて。どうするんですが、日焼けですか、もうお酒で酔っておりますか。酔ってます。酔ってる方ですか。水の上の中励ましてくれる人よ。おはよう。びっくりした。おはようございます。朝食会場に着きました。今からバイキング形式で朝食を取っていきたいと思います。サラダですね。そうですか。これさ、昨日の夜食べたさ、ミニガーとそうかな。
そば、だしだ。うんうん。で、牛汁。牛汁そばも作れるんだね。うんうん。はい。味噌汁。味噌汁。白米。カレーパンになります。他になります。こちら、見てください。フレンチトーストが。味噌が。で、サラダアンダギーがあります。美味しそう。ランチ。オレンジとパイナップル、ケーキがライチマシとクリームがあります。ソフトクリームのね、クスパニラ。こんな感じで撮ってきました。私のご飯いただきます。これ気になるのはね、やっぱそばですね。サラダがいいですか。うまい。牛汁です。わ、牛汁ってこうやってするんだ。美味しい。牛汁にそば入れました。めっちゃうまい。うん、きれいだね。うん、うまくない。マースに。うん、うん、おいしい。うん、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 だしっぽい。うん、アクトホテル朝食おいしい。沖縄の定食屋さん行かないでいいぐらい、うん、全部食べられる。沖縄のタイムが美味しすぎる県です。うん、きっと島のパインだね。ふさきのバスなんですけど、はい、そこで待ってれば大丈夫ですか。そうですね、この自動ドア出たすぐ目の前にバスが40分過ぎぐらいに入った時に来ますね。わかりました、はい、ふさきさんにご宿泊予定なんですか。はい、あ、かしこまりました。私にその旨を伝えていただければ大丈夫かなでございます。はい、来ました。ふさきビーチリゾートホテル。バスに乗り込んだところで今回の動画はここまで。次の動画はふさきビーチリゾートで過ごすホテルステイ Vlog。 実は昨年宿泊して2年連続の再訪となったふさきビーチリゾートなんですが、2年連続で訪れたからわかる気づきやふさきをさらに楽しむコツ、押さえていただきたいポイントなどもご紹介しながら、皆さんも一緒に動画でリゾート気分を味わっていただけたらなと思っています。これからも旅の動画をアップし続けますので、チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。また次の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。